こんにちは、プレコです。ポリプテルス育成日誌も、30日目になりました。今回はね、ちょっと新しいカメラを利用してます。DJI ポケットの、3ですか。はい、もうね、結局思い切って買っちゃいましたよ。これ今まあ水素の電気もつけて通常モード、1080の 30p で撮ってます。まあ一番デフォルトのやつっすね。ISO 感度はもうオートで設定させてますけど、画面綺麗だよな、やっぱりな。よしみさんがね、出てきてくれてました、ちょうどね。ズームができるのがいいよね。まあデジタルズームだからあれなんだけど、もうちょっとね、誤算だったのは低照度モードとかナイトモードね、いわゆる、あとなんだっけ、スローモーション、あれだとねズーム効かないんですよね。考えてみて当たり前かとも思ったんだけどね。本当はね、低照度でスローモーションで撮りながら、なんていうのかな、あれしたかったんですよ。だからね、ちょっとね、思ってた用途では使いにくいかなと。ただ拙者が効くんで、また機会があったらスローモーションないしは低照度でのね、拙者をやってみたいと思います。マクロは強いですね。あら、豊かな出てきた4倍でこれあれか。ジンバルのモードをね、何にしてるかちょっとあんま確認してなかったんだけど、ちょっと勝手に追随とかなかなかしてくれないんで困ってますね。手で合わせたらいいんだろうかと思うと、でもカメラがね、どういう風に動きをするのかよく理解できてません。これであとね、シルちゃん出てきてくれるとね、いいんだけどね、なかなかそうもいかないということで、転送まだ試してないんで、今で2分20秒でしょ。今回はこの辺りで、お別れしたいと思います。あ、食べてる。食べてる。はい。ではでは。